Phượng. でもだんだんモンスターの数が増えていって、大人の人が何人も死んじゃって、どうしようもなくなって、護衛の人が来てくれたらエランテルに避難するはずだったんですけど、前にモンスターが。避難所は足の悪い方、子供、妊婦を最優先に。物資より命を大事にしてください。気になさらないでください。亡くなった方たちの分まで私たちが頑張らないと。ネム、あなたも早く避難所に。お姉ちゃんと一緒じゃなきゃ行かない。ネム、聞き分けのないことを言わないで。お父さんもお母さんも殺されちゃったのに、お姉ちゃんまで死んじゃったら私一人になっちゃう。今すぐ手当てを。そうですか。お願いがあります。動ける方たちと共にエランテルに向かってください。護衛もなく外に出るのは危険ですが、村にいるよりは。私たちのことは心配しないでください。さ、ネムも一緒に。嫌だよ、お姉ちゃんも一緒じゃないと。お願い、分かって。みんなを助けるために必要なことなの。エランテルに着いたら冒険者の方に助けを求めて。お姉ちゃんのお願い聞いてくれる？お姉ちゃんも必ず来るよね？もちろんよ。だからね。わかった、必ず助けを呼んでくるから。ちょっと待て。
確かにいる。ようである。あまりにも小さくてわからないのである。悪いけどな。どっちにしても彼らが来るまで時間をここで潰すのは助けられる命をこぼしかねないよ。次はどのようにお考えであるか。わかりました。だね。了解。お待たせ。それじゃあざっと説明するな。あんまりいい感じじゃないみたいだね。危険を承知で村の中に突入するか、北側の森を使い未知の敵と遭遇しないことを祈るか。森で巨大なモンスターに襲われた場合、隠密していることがバレるかもしれないのである。そうなれば村のゴブリンたちが向かってくるかもしれないのである。
承知したである。ええ、待ってくれ。ふう。踏みつぶしますよ。よし。伏せろ。よし！伏せろ！伏せろ！踏みつぶします。よし！伏せろ！よし！伏せろ！さあ、始めようか。よし！しゃあ！伏せろ！にゃあ。
伏せろ。よし。いや。伏せろ。いや。村ももう真ん中だ。これを抜ければ丘、その中腹が避難所だ。なるほど。どうするんだい？おびき寄せるのか、それとも突撃すんのか。了解。
な。失せろ。この程度の敵、どうせもないわね。よし！か、いや。あと一息でやる。さあ始めようか。よし。か、いや。失せろ。いや。始めようか。よし。か、いや。失せろ。か、いや。よし。失せろ。ええ、さあ。
いや。ふう。護者統括としてあなたを倒すわ。すべては思考の私は構わないわよ。これでよし。まだまだよ。行くぞ。殲滅する。感謝いたします。
う。確かに。助かったな。Thank you.